よし、それじゃあカウント始めるぞ。ちょっと待ってくれ、こちらゴール地点だけど、たった今一般車が1台目の前を上がっていったぞ。車の車種は分かるか。確かリコラクタブルの車だったな。多分トレオだ、マチオクの。何色だ。さっきからなんでそんなこと聞くんだ。白黒だったよ、アンダートレオだ。来た。メカのことよくわかんないですけど、かなり変なエンジンなんです。ちょっとエンジン見てもいいかな。なぜパワーが出ないのか。このエンジンは本格的なレース用のエンジン。俺は何もわからないんだ。そのタコメーターじゃダメなんだ。全然上が足りねえんだ。一番おいしいところが封印されて使えないでいる。なんだよ、タコメーター付け替えたんだ。どこまで回転上げていいのかを教えてくれ。頼む。1万1000まできっちり回せ。今まで出会ったどんな相手よりも息苦しいプレッシャーを感じる。お前のトレノからほとばしる俺は、俺には見えん。そいつの担当の封印を得て解放した。バカやってんじゃねえ。ここは追い抜きとかそういうのはなしなんだよ。全は分かる。350万人って俺のミスファイアリングシステムに対抗できると思っているのか。いけ、バカが死んでから。オーバースピードだ。曲がりすぎ。曲がる。曲がってくれ。俺の発力。高低差の大きい岩肌と特有のヘアピンは何か。だからこそ実現可能な掟破りの地元走りだ。その勝負されたら、ラストチャンス。なんだこの加速は。一体どこが走ってんだ。さっき一歩目で奴の坂のスピードを見切っているはずだ。確実に今それを超えるスピードで走っている。まさそこにいる。よし、抜けた。何度だ。一気に引き離してジエンド。ミラーから消えた。これは俺の車のおかげだ。いるのかそこに。私はただ見てほしい。今の私にできる最高の走りを。ケモンかよ、てめえよ。いいぞいいぞ、いい感じだ。何これ。あと一つ死ぬ気で止め。早い、とてつもなく思った通り。なかなかやるな。祭りはいよいよクライマックス。